次の動きはジャブ、左の前蹴り、左のミドルキックとなります。Round 4. 先ほどの動きと今度は反対になります。ジャブを打って左の前蹴りを蹴ります。そこから斜めに踏み込んで左のミドルキックを蹴っていきます。左の前蹴りの後は後ろに足を戻して、そこから斜めに右足で踏み込んで左を蹴っていきます。効果のある箇所はお腹、太もも、ふくらはぎ、体幹です。特にこちらが利き足じゃない方はすごくバランスを崩しやすくなるので、体幹を意識してバランスを保って肩を平行にして行っていただくと、とてもバランスが取りやすいと思います。あと後ろに傾きやすくなってしまいますので、なるべく後ろに傾かず転ばないように気をつけて行ってください。